はい、今オールバックで終わりました。本当にもう話す字そのままバーって言ってもそのままオールバックです。このまま前からやります。なるべく根元からねじってあげるとツイスト感が出るので、毛先からこうやってつまむんじゃなくて根元からつまんでください。 1,2,3 回、3回転ねじったらこのままストレートアイロンを通します。このままこうねじった状態、このまま 1,2,3、 このままこのままねじった状態でこのまま上に向かうように、これをひたすらランダムに最初のここの始まりのスタートの方向性が決まったら、あとはもう全部ランダムにしてあげた方がかっこいいと思うので、3回ねじってこのままアイロンをスーッと入れるだけ。これねじったまんまこれアイロンで固定されていくので、これでワックスをつけたらこれで散るっていう仕組みになってるので、あんまりね難しく考えなくていいです。で今日はゆるっと緩めのあのツイスト風なんで、ちょっとヤンキーの僕の髪型だったやつでも伸びかけてくればおしゃれになるはずです。なのでね、このスタイルを使えるような髪型っていうのは結構なんかカット、まあ、カットももちろん大事なんですけど、あんまカット関係なくね楽しめるようなセット技法です。ツイスト風な感じは重くてもかっこいいと思うし、軽くてもかっこいいと思うし、あとはつけるワックス次第の工夫でいくらでもかっこよくなりますっていう感じで、ひたすらやっていきます。はい、整えました。どうでしょうか。結構緩めのツイストですね。はい、風な感じでやってみました。いい感じにオールバックすることによって、このアップしてるところとダウンしてるところのメリハリがしっかりついて、結構アレンジの効くスタイルです。ヤンキーちゃヤンキーだけど、まあ夏だったらこれくらい行ってもいいんじゃないでしょうかね。こういう T シャツとかこう折ってね行って、海とかに行ったら結構これはモテる髪型なんじゃないでしょうか。噛んだからダメですね。はい、横と後ろもねじってストレートでやってるだけ。どうでしょうか。最近でも意外と僕自身の髪型にしてくださいってお客さんも多いので、はい、ぜひ皆さん夏に向けての準備はもう始まっておりますね。平川さん、はい、そう、平川さんもね、はい、出ます。YouTube。ツイスト風オーバードライブやってきました。どうでしょうか。高評価の方と、チャンネル登録の方を皆さんぜひぜひよろしくお願いします。いつもご視聴ありがとうございます。またね、動画の方も上げていきたいと思いますので、皆さん見てください。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。